はい。つぶです。今日は、マスク警察、コロナ警察、おめえらゴミだよっていう話をしたいと思います。おめえに言ってんだよ、ボーエ。今日ね、バイトしてんですけど、僕、バイト中に、暑くてね、一時的にマスク取ったんですよ。暑いじゃないですか。僕もバイトね、どっちかっていうと、体力系の仕事なんで、体動かすんでね、熱中症にもなっちゃうじゃないですか。暑くて取ったんですよ、一時的にね。注意されたもんね、客に。確かにその客からすると、そのね、一面だけ見るとさ、こいつはずっとマスクをしない店員なのかなっていうふうに見えちゃったのかもしれませんよ。で、注意してきたんでね。それはしょうがない。それは申し訳ない。嫌な思いをしたなら、申し訳ない。で、俺も嫌な思いしてんだよ、おい。別にマスク違法じゃねえからな。マスクしてないことは違法じゃねえからな。何が言いたいかというと、お前結局それ価値観の押し付けだからな。おめえら。自主警察とかよ。マスク警察とかおめえらよ。分かってんのか、ボーエ。そういうね、空気感を作るのが良くないんだよ。俺別に感情論じゃねえからな。おめえらに言ってんだけど。感情論じゃねえぞ。俺嫌な思いましたけどな。結局、別にコロナにかかった人って悪い人じゃない。悪いわけじゃないでしょ、別に。コロナイコール負けじゃねえからな。風邪だって引くだろ、お前ら。インフルエンザだってかかるだろ。なんでコロナはダメな。それね、わかるよ。言いたい気持ちわかるよ。それね。でも風邪とかも一緒じゃない？結局そういう管理不足が言うでしょ、病気って。なんでも。なんでコロナそういう悪い風潮になるの？そういう風潮になるから、結局、感染経路とか、みんな言いたくないじゃん。多分ね。無理して出社したり、無理して学校行ったり、そういう風潮なんだよ、お前らみたいな。過度なよ。結局ね、かかっちゃったらしょうがないんだよ。そこで原因を追求して、ちゃんと原因がね、分かれば、そこを抑えればいいんですよ。だから、おめえらみたいなさ、正義感かさ、知らねえけどさ、お前らの価値観の押し付けだよ。そういう空気感になっちゃうんだよ、ボーエ。な。マスク取ったからいいじゃねえかよ、お前。別に、お前に唾かけてるわけじゃねえだろ。な？っていうことを言いたかったですね。